でその人生を変えたいと思っていて、うんうん、まあ、年収でいうと5000万から6000万ぐらいや。なりたい自分像は何なん？タレントでいうとローランドさんとか、あの可愛い女性を毎晩抱きまくりたいのっていうのが舐められてんのかなって若干思った、うん、そんなに俺の時間安くないぞってこれ最悪なんだね、うん、はい、お邪魔します。お願いします。ツイッターでね、はい、DM くれてね、まあ俺はもうこれはほんまにやらせなしでさ正直に言おうと思うんだけど、一番今日7人か8人会ったかな俺、そうですね、会ってきたかな、はい、一番メッセージの段階では文章力はなかったわツイッターのね、わかる、はい、で今日も来たのよ、何やったっけ、遅れますってね、はい、そう、なんて来たんかな最初な、 YouTube 顔出し OK です、東京に住んでる26歳のものです、相談に乗っていただくこと可能ですか、でじゃあ寺子屋に18時に来れますかって送ったら、はい行けます、相談は無料で乗っていただけますかって来て、もちろんお待ちしてます、18時に行きます、で今日前の仕事が長引いて20分ほど遅れます、で着きましたって言って20分今の段階で遅刻して着いたってことね、はい、今の段階ではこういう状況です。まあでも相談を聞いていこうかな早速ね、まあこれはともかく、はい、相談は人生を変えたいと思います。まず自己紹介してもらおうか。谷藤瑠衣と申します、うん、東京都に住む26歳で今現在転職活動をしているものです。よろしくお願いします。はい、で僕ももともと野球をやっていました。おお、そうなんや、で相談は、でその人生を変えたいと思っていて、うんうん、まあ、年収でいうと5000万から6000万ぐらいや稼ぎたいとと思ってるんですけど、うん、世の中っていろいろ投資だったり営業だったり、うん、飲食店経営業飲食店だったり、うん、そのタレントだったり、うん、プロ野球選手だったり、うん、いろいろ頑張る手段ってたくさんあるじゃないですか、うん、その中になんか何をすればいいのかなっていうのがあって、うん、まあ、僕の性格とか僕のそういう、まあ、性格がちょっとどういう人かっていうのは今日はまだ初対面なので、うん、ちょっとまだ分からないところはあると思うんですけど、うん、パッと見た感じね、はい、うん、自分俺の感覚の中でいつまで野球やってたの？中学までやってました。ああ、中学校か。じゃあ高校大学は何もやってない。大学は行ってない。あ、大学行ってます。あ、行ってるんだ。まあ自分がどうやって稼いでいきたいのじゃ、なりたい自分は何なの。もちろんお金っていうゴールはあるのはいいと思うんだけど、なりたい像はどうなの。例えばたくさんの仲間に囲まれてお金を稼ぎたいとか、それとももうとりあえずお金だけあったらいいんです水産っていうのか、そこの何なゴールっていうか、なりたい自分像は何なの。タレントでいうとローランドさんとか。ああ、ギラギラしたいってことね。そうです。だったら余計さ、なんかさ、俺が思うのはもっと人間力つけた方がいいと思うんだけど、ローランドさんなんてめちゃめちゃ人間力あるやん。あります。正直ね、人の喜ばす天才やと思うねんな。でもさ、この文章 DM の文章からしたりとか、今日の遅刻に関してどんな理由があったかわからんへんけど、やっぱ20分遅刻ってこれって人の時間を奪ってるわけよね。20分遅刻とかっていうのはやっぱなくしていかなあかんやろうし、うん、なんかその時点で正直さっき言ったように5000万6000万稼げるまだ人間力ではないなっていうのが俺の正直な感想。ただまあこれは掘っていったらいいとこもあるんやと思う。絶対にいいとこないと人間なんて悪いとこばっかりじゃないから。でも今日のは俺が見た感じ悪いとこが出てしまってるなっていう、はい、うん、今日7人8人やったけど遅刻したの1人だけやし、しかもこの無料で相談乗るって言って自分から来たいって言ってるのにもう関わらずで、昨日から時間を言ってるっていうのに関わらず遅刻するってことは、まあ正直まあ舐められてんのかなって若干思った正直な。でもまあ何か人生変えたくて会いに来てくれるんやったら俺も20分でも待とうかと思って、前の人を先延ばししてね、うまく調整したけど、うん、やっぱりね、人の時間を奪ってよくないのよ、はい、うん、時間ってほんまに、名前何やった？下の名前、下の名前ルイです。ルイも俺も時間って24時間神様が唯一平等に与えてくれたものなのよね、うん、それをやっぱ人の時間を奪うってこれ最悪なのよね、うん、だからまずそういうところから変えていかなきゃね。さっき言ったようにこうギラギラした経営者になりたいっていうのは、その人らっていうのは絶対に人の時間を奪うことは絶対しないと思うから、うん、だからそういうところからまず直していかなあかんし、大体まあ普通にね、礼儀としてね、常識として、これはもう人生変えたいって言ってる以上俺まっすぐ向き合うね、言いたくないことも言うね、うん、普通に考えてツイッターの DM でああやってメッセージ送ってきて、普通はやで、名前ぐらい言わなあかんわ、うん、東京都に住む26歳ですだけじゃ分からへんし。でも俺はだから逆に何十人って募集来た中でこの子おもろそうやなと思って、逆に他はもうこれぐらいの自己紹介文送ってきてたからさ、あ、まともな人らなんやろな。でもまともな人らやったら、じゃあ来たらやっぱり経営者とかまともな人らやったら、だからまあそれはそれでおもろいし、でも YouTube の企画的にその真面目な人ばっかり喋って面白くないなと思って、一番なんか適、まあ、言い方悪くすると適当に送ってきた人を選んだの。そうだったらやっぱり適当やったっていう時間も、うん、って思う俺は、うん、だからまずお金稼ぎたいとかいう気持ちは分かるし、人生変えたいっていう気持ちは
あるからここに今日来てくれたと思うから、それに関しては俺はまっすぐに受け止めないと思うから、そこに対して協力したいなと思うし、どうにかこれをきっかけに変わるきっかけになってくれたらと嬉しい。俺もいろんな人のとの出会う中で、その人らがきっかけでこの人に出会って人生変わってきた自負はあるから、その一人でありたいし今日は。でもそのためにも言いたくないことも言わなあかんなと思って、今日迎えたのが俺の本音で、だからまずそうやって自己紹介ぐらい送ろうぜって、はい、うん、それは常識だぜって、で自分から来たいって言って20分遅れてもありえないぜって、うん、人の時間奪ってるぜって、うん、そんなに俺の時間安くないぞって思ったのが本音だから、まずそこの人間力をもう一回鍛え直さないと、見つめ直さないと、おそらく輝けないと思うし、キラキラした、キラキラした経営者になれないと思うから、うん、でもこうやって怒ってくれる人って多分少ないと思うんだね、はい、言ってくれる人って。俺も言いたくないし、できれば、はい、うん、それ言いたくないよ、はい、別に今日会った人に対してさ、こういう言い方したくないけど、でも俺はルイのため思って言ってるからね、ほんまにね、はい、これ別にルイのため思ってなかったら、綺麗事でここで会話してこうしていこうぜって言って帰らせたら、別にどっちも不愉快なく帰れるやん。俺が怒ったことによって不愉快と捉えるか、あ、勉強になった、これが人生変わるきっかけになるかっていうのは自分次第やから、これを素直に受け入れるか素直に受け入れられないかっていうのは本当に自分次第やから、そこはもう任せるし、ここで言わなくてもいいけど、そこは俺のワンポイントアドバイスとして頭の片隅に置いてくれたら嬉しいなって思うし、今後俺だけじゃなくて誰か憧れてる人に会える機会があったりだとか、誰かにこう会いに行く機会があった時に同じことしたらあかんでって、はい、うん、別に俺は手土産まで持ってこいとは言わん、さすがに。でもやっぱり今日のまともな人はみんな手土産持ってきてくれたし、これがでも人間力やね。今日時間作っていただいてありがとうございます、10分前には15分前にはついておく、これがもう人間力やし常識やね。お金稼ぐのもそうやね。経営者って一人で成り立てへんね。将来ルイはたくさんの人を雇って、逆にこれ言わなあかん立場やね。おかしいなと思ってる人間力としてないんだったら、お前が指導していけなあかん立場やね、はい、うん、それを自分ができへんねやったら経営者になる資格ないよ、まだ人生変える資格ない。でもこれがいいきっかけになれば俺はいいなってほんまに思ってるから、はい、いいきっかけにしてほしい。はい、うん、わかりました、うん、俺ほんまにルイと今日出会ったから、俺出会いってめちゃめちゃ宝物だと思ってるから、だから正直に言ってるけど、まずはそこかな、一番としてはな。まあそこはワンポイントアドバイスとして、ただまあさっき言ったように人生変えたいっていう大きな、まあ、プランはあるわけやんかな。じゃあ具体的に今何するかっていうのを決めてるの？自分には何ができるとか、人生変えたいわけやん。でも人生変えたいって嘆いてるだけじゃ変わらないの分かってるやろ、はい、僕はこういうプランがあってこういう風にやっていきたいんですってもう計算されてるのか、それともとりあえずついさん人生変えたいって僕気持ちだけはあるんですっていうのはどっちなのかなっていう。人生変えたいっていう気持ちだけはある感じですね。まだ特にこれをやりたいとかそういうのは、うん、まだ思い浮かんでないし、まだそんなに思い浮かんでないです。で自分がこれからどうしていくとかもまだ何も決めてないんや。はい、だったらまずそこをやっぱ決めることやね。もちろん人生変えたいって思う人も少ないと思うから、今ね人生普通でいいと思ってる人もおると思うから、その上で人生変えたいと思ってるのは素晴らしいことやと俺は思うんだけど、その26歳っていう年齢でね、俺はまあそこはリスペクトやねんけど、でも思ってるだけじゃやっぱ何も変わらないっていうのがやっぱ現状やと思うから、まあ今日こうやって行動に移したこともいいと思うけど、でもやっぱもっと行動に移していかなあかんと思うねんな。だからそこを逆算して、人生ってなりたい自分がある、じゃあなりたい自分に行くには、今なりたい自分になれてないわけよ、なりたい自分があるってことは。じゃあこのなりたい自分になるにはどうやってこの道を作っていったらいいのかなって、これってでも自分で切り開かないと誰もやってくれないから、自分の人生やから、ね、この年になって親が何かやってくれるかってやってくれないと思うし、やってもらうのも違うしね、逆に恩返しせなあかん立場やと思うから親にね、って考えた時にここの道筋を絶対ちゃんと考えた方がいいよね。まずはじゃあ今転職活動してる、じゃあお金を稼ぎたい、じゃあお金を稼げるビジネスとは何だっていうのをまず学ぶ、調べる、いろんなところで何個か出てくる、じゃあ5個出てくる、さっき言った通りね、で5個出てきた上でこれなら俺にもできそうかなってものが絶対見つかるから、例えば飲食店経営するのは無理だけど不動産ができそうとか絶対出てくるから、でその出てくるものに対して今何をするべきか考える。いきなり起業しても多分無理やと思うから、じゃあ不動産に転職しようと、飲食店がもし自分ができると思ったものだったら飲食店に就職しよう、ここの道筋っていうのは絶対自分で切り開いていかないといけないから、そこはなんかもっとこうなりたい自分とか夢っていうのは大きいけど、今ってなんかプロ野球選手になりたいって言ってる人一緒だと思うから、でもプロ野球選手になりたいんやったら、じゃあどうやって野球を始めるのか、どこのポジションをやるのか、自分にはピッチャーが合ってるのか、キャッチャーが合ってるのか、それとも打つ方が合ってるのかって、いろんなことがあるやん。それをやっぱビジネスも一緒で人生も一緒で組み立てていかないとなりたい自分にはなれないと思うから、だからそこをなんかもっとこう真剣に自分のことを理解しながら自分と見つめ合っていくのは大切なことなんじゃないかなって思うね。その自分がいろいろ探していく中で、うん、できることを見つけてそれを全力でやっていけば、まあ、夢に近づくし、うん、道は切り開いていけるっていう感じですね、うんうん、やと思う。でその間にもちろん道を切り開いていく途中、この目的に達するまでに
絶対に壁は出てくるよ。もちろん壁は出てくるし、なんなら谷底に落ちる時もあるかもしれへんけど、でもそれは自分で登らなあかんし、自分でその壁を乗り越えなあかんと思うから。でもそんな時に仲間が追ってくれたりとか助けてくれる人も絶対出てくるから、だからさっき言ったようにそういう時に助けてくれる人や応援してくれる人を作るために人間力っていうのはめちゃくちゃ大切やね、はい、わかる？わかります。そういうところが大切やね。だから俺は今日ルイにまっすぐにぶつけた。あの、僕もちょっと中二病入ってるんですよ。いや中二病じゃない、お前これも中二病じゃなくてもう小一やな。もうな、中二病でもそのなんていうかな、俺も中二病ってよく言われるし言えるけど、なんていうのな、あのね、礼儀正しい中二病やから。じゃないと誰も応援してくれてないや。時間はちゃんと俺を守るし、自己紹介もちゃんとするし、でも少年心も忘れてないっていう意味の中二やねんな。遅刻するからかっこいいでしょ。これはもうダメな方の中二病やから直した方がいいよ。絶対直した方がいいですよ。絶対直した方がいい、うん、直さないと相手されへんよ。そんな当たり前のこともできるのかみたいな。そうそう、絶対なるよ。なるよね、うん、絶対そうなります、うん、絶対なるやろ、自分でも分かるやろ、はい、だったら直そうぜ、はい、これをきっかけに、はい、うん、なこれを今日初めての俺にしてくるってことは、絶対他にもしたことはあるし、気づいてないところでしてしまう可能性があるから、次からだから直そう、はい、これは、うん、これ直っただけで今日来た価値あると思うよ。人生の障害年俸でいうとだいぶ変わると思うよ。あともう一つワンポイントアドバイスとしては、メッセージの中でこれって無料でいけるんですかって聞いてきたやんか。もちろんこれ無料やね、無料インスタグラムでこう発表して無料やけど、無料やから行くっていうのをもう消しといた方がいい。今回無料やから来てこれいいで、ね、みんな無料でやってるからいいんだけど、無料やからできるっていうものに対して手を出しすぎると危ない時あるから、お金を払ってでも行きたいっていう強い気持ちは大切。次から何か気になる人や気になることがあれば、無料やから挑戦するじゃなくて自分の身銭を切ってみる。1万円でも1000円でも 3万でも何万でも切ってみる。ってなると人間何が起こるかっていうと、お金を出したら損したくないやん、絶対そうやん、損したくないやろ、はい、だから自分を追い込めんねん、はい、うん、だからこういう考えも時には持っといた方がいいっていうのもアドバイスかな、はい、うん、無料だからイエーイっていう考えじゃなくて、お金かかるからこそこれ価値あるよなって、じゃあ俺ここに1万円払ってみよう、それを取り返しに行こうって思う気持ちになれるから、そういうのも大切やで、はい、っていうぐらいかな、はい。今は転職活動中なんですか？あ、そうです。仕事辞められてってことですか？お仕事を3月に辞めて、それでちょっと違う仕事しようかなっていう。早く決めなかったね、でも転職ね。そうですね。ね、早く決めないとね。ね。今日もなんかじゃあ転職活動されてた？あ、そうです、そんな感じです。あ、はい。まあ、まずだって転職活動するのこの格好じゃやばいね。いや、あの、今日はもちろんスーツで行って。あ、スーツ着てた。着替えてる時間あるやったら遅れるなよ。な。だそういうとこも人間力やな、これからつけていこう、はい、せっかくの出会いやから、はい、まあ、今日俺のこの言うことを素直に聞いてくれるか、はい、素直に自分で受けられるか、それとも遅刻ぐらいいやんって思うのか、もうこれはルイ次第や、別にルイの人生やからどっちに思われようが俺は別にええけど、でも本当に人生変えたいなら俺の今日言ったことを素直に受け入れて、次からそれをまたアウトプットする、いい失敗やと思ってアウトプットすることで人生変わっていくから、俺はそっちを望んでる。せっかくあったから成功してほしいし、またいつか今朝僕やばかったっすよねって YouTube 見返して一緒に飯でも食える日を楽しみにしてる、うんうん、俺もその時もこうやって会いに来たいって思ってもらえるような自分を常に作っとかなあかんしね。お互いだから頑張ろう。小辻圭太さんは経由していく中や人生の中でなんか借金をしたり、そういうの悪い大人に騙されたり、うん、いっぱいあるよ。あの、人間関係で困ったり、いっぱいある。あの、支払いがやばいなとか、うん、そういう経験とかもありますか？いっぱいある、全部ある。うん、でもそれも自分で蒔いた種やし、自分で切り開くしかないと思ってたから、まあ、でもその時に俺はやっぱさっき言った一番最初に言ったけど、何回も言うけどやっぱ人間力ができてたから、筋は通してたから、いろんな人に対して応援してくれたよな。あと助けてくれたし、手を差し伸べてもらった。人間一人ではやっぱ生きていけないからっていうのは俺も実感したから、だからこそ今日ルイにこうやってアドバイスできたいと思うし、だから今もそうやって困ってることもあると思うけど、誰だって最初は経験するから、最初から順風満帆な人生なんてないから、そこは別に将来今バカにしてきたやつを見返したろうぐらいの気持ちで頑張りなさい、はい、うん、な、うん、人生なんていつだって変えられるからね、はい、今日から変えなさい、はい、分かった、はい、はい、そんな感じでよろしいでしょうか。ルイさんも大丈夫です。あ、なんかある、なんか1点だけ聞きたいことがあって。いいよいいよ。あ、あの2点聞きたいことがあって、1点目が、あの、すごい可愛い女性と付き合いたいなとか、あの、可愛い女性を毎晩抱きまくりたいなっていうのがあるんですけど、まあ、多分そのためにはまず人間力を多分そうやな、そうやな、デートで20分遅刻したら誰がお前綺麗な女の子がお前相手してくれんねん、うん、あと2点目がその辻圭太さんは野球をしていく上で、僕すごい阪神の金本選手を尊敬してるんですけど、うんうん、阪神ファンなんですけど、うんうん、多分苦労とかいろんな挫折とかもあったと思うんですけど、うんうん、それをどうやって乗り越えてきたのかなっていうのをちょっと聞きたい。あ、俺自身が、はい、うん、
まず乗り越えられこのできた理由としてはやっぱりさっき言ったようにたくさんの仲間に救われたっていうのが俺はもう一番大きい。でもたくさんの仲間に救われたり応援されるっていうのはそれには俺に理由があったと思うから、そこはなんか間違った生き方をしてこなかったのかな。で俺がいつも大切にしてるのは筋を通せと、世の中生きていくに筋を通せと、一本この男の筋は必ず通せと、筋だけ通してたら必ず応援してくれる人がいると。でも筋を違うと、筋通さないと人は離れていくと。だから筋を通すことは俺を意識して生きてた。これはだからルイも生きていってほしい、それと同じ男として、うん、であとまあ女性にモテまくりたいとか抱きまくりたい、もちろんさっき言った人間力があるけど、これはやっぱり多くの経験をした男性が俺はモテると思ってて、やっぱり人生ってやっぱり経験値ってすごい大きくて、俺もやっぱ裏切られたりお金に困ったこともあるし、しんどかったこともあるし、逆に嬉しかったこともいっぱいあるけど、俺って多分普通の33歳よりめちゃめちゃ経験多いと思うねんな、いろんな経験。だから経験多い分女性の相談も乗ってあげれるし、やっぱり女性からして経験のある男性って自信も持ってるから魅力あると思うねんな、はい、うん、だからいろんなことにチャレンジして、これから人間力つけていろんなことをチャレンジして、いろんな経験をつけて、それでも何かあった時は立ち上がる力をつけて、強い男になれば、バランスのある強い男になれば俺はモテると思うから、強い男性になってほしいね。何があっても守れるような、この安心感のある男性になってほしいね、はい、うん、分かります。そんな感じかな。あとはまあ美意識を上げること、うん、ちょっとぽっちゃりしてるから食事制限して引き締めて、髪の毛もちょっとボッサイから切って短くして、ヒゲも脱毛してホワイトニングしてアイブロウして、自己投資することや。これは誰の投資でもない、自分の投資や。そうやろ。はい、だから自己投資しよう。はい、オッケー、そんな感じで、はい、はい、頑張ろう、はい、な、今日はありがとうございました。ありがとう。